おはようございます。昼見る方、こんにちは。夜見る方、こんばんは。じじです。この間、サードアンクルさんに行った時に、フェドラがものすごい人気で値段が上がっているっていう話を聞いて、需要が大きくって高騰してるんだと思うんで、すごく興味がある方が多いのかなと思って、今回こういう動画を作ろうと思いました。で、このブルマークのヘドラなんですけど、1971年、今からだから51年前ですか、に、第二次怪獣ブームの頃に発売された装備ですね。映画ですね。これ、パッケージ見てもらうとわかると思うんですけど、こんな感じで、ほぼ似てないんですよね。特徴はある程度捉えてはいるんですけど、で、なんでこういうことになってるかっていうと、造形師さんの癖とかね、そういうのもあると思うんですけど、当時ウルトラマンですね、円谷プロさんのものは、資料をいっぱいもらえたらしいんですね。で、その資料を見て、装備の原型を作ってたんで、結構似てるものが多かったんですけど、このね、東方怪獣に至っては映画を見て作ってたそうです。なんで資料とかないんで、もう映像をその原型師さんが見て、原型師さんの捉え方で作られてるんで、こういうのになったと。ただこの造形があったからこそ、これだけのヘドラ人気だと僕は思うんですけど、やっぱりこれだからヘドラがぐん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 、作品の内容もいいんですけどね、人気が上がってきたのかなと思います。ちなみにこちらね、ミニサイズですね。両方とも当時物。以前孫が当時物の尻尾なしのヘドラ買った時の動画でもう説明してるんですけど、尻尾がない、ヘドラすごく多いんですね、ヴィンテージ物で。それがなんでかっていうと、ちょっと観着外してみましょうか。というわけで外しました。実はこれね、僕の方である程度ちょっと綺麗にしたんですね。このバリの部分。で、これがね、足のところを見るとわかるんですけど、これも綺麗にしました。っていうの理由がですね、ここのバリが足のこの観着のバリっすね。で、この尻尾のバリっすね。これがね、結構適当に切ってあって、当時もの。尻尾がここに当たっちゃうんですよね、観着同士が。で、まともに回らないと。で、子供なんでガシガシ遊ぶじゃないですか。とね、当たって回らないから、それでも無理やり回そうとすると、ポンって取れるじゃないですか。で、くっつけようと思ってもくっつけづらいし、そのまんまってパターンが多いんですね。なんで当時物のヘドラの装備が中古市場に出た時に、この状態多いっていう理由ですね。で、なんでそんなこの原型自体もちょっとあれなんですけど、ちゃんと切れば動くんで間違ってはないんですけど、当時第二次怪獣ブームがあったんですね。で、その時にね、ものすごいその生産工場が増えたんですよ。ブームで仕事もいっぱいあるんで。その時にもともとこういうのを作ってたんじゃなくてね、飴を作ってた職人さんがそういう工場を始めたりとか、様々な方々たちがそういう工場を始めたりして、そういう事情もあって、試行錯誤ね、していくんで、どんどん良くはなるんですけど、ちょうどそのね、始まりの時だったんで、めちゃくちゃなバリのやつとかが多かったんで、そういう事態が発生したってことですね。で、もう一つ今回、この動画作ろうと思ったのが、ちょうどこちらが届きまして、いわゆるハワイ版のヘドラスね、今回これ、レトロピンクっていうカラーで、ちょっと開けていきましょう。はい。というわけで、ハワイカラーレトロピンクですね。これなんでレトロピンクっていう名前で出てるかっていうと、このハワイ版のフェドラなんですけど、実際はですね、これピンクじゃないですか。もっとね、紫っぽい色なんですね。その一番最初の色っていうのは。でハワイ日差し強いじゃないですか。それで日に焼けて、色が抜けてったり、退色ですよね。で、綺麗な薄いピンクになってくる。だから現在発見されるものって日陰にね、デッドストックで置かれてたとかそういうのが出てくれば、紫っぽいピンクなんですけど、基本は見つかってもやっぱ退色したものが多いので、それでレトロピンクですね。退色した色を表現したみたいな感じのハワイカラーになります。これちょっと気になるのが、くるみっぽいですね。くるみだ。肌色のくるみですね。
実は僕そのガチャガチャ王国っていうところで結構買うんですね。ブルマークのやつ予約して。有名なね、ブルマークのそういう通販している予約受け付けてるところって言うと、やっぱり橋本玩具さん、墓場の画廊さんって有名だと思うんですけど、この実はガチャガチャ王国さんをよく使わせてもらって、まあ理由はちょっとあって、なんかね、仕様が変なんですよ。赤いメフィラスですね。赤いメフィラスなんかの時もくるみ塗装だったし、墓場さんでは成型色じゃないですか。これもしかしたら墓場の画廊さんの方のエドラはピンク成型なのかな？どうなんだろう。ちょっとこれはラッキーですね。くるみだったと。足裏も綺麗にくるんでますね。じゃあちょっとヘドラの色の話をしていきましょうか。ヘドラといえば、まあ有名なのがこの2体ですよね。まあ主に日本で販売されたヘドラ。ね、これ閉じますけど。でこれが復刻のハワイカラーヘドラ。実はね、もう一つあるんですよ。それがカタログカラーと言いまして、こちらですね。ブルマークのカタログ見えるかな。はい。これの、ちょっとこれ写真撮って動画ではしっかり見せれるようにしますね。これですね。はい。ちょっと光っちゃってるね。写真で、ちゃんとここに出しておきますね。これです。BM102 ヘドラ。わかりますかね？黒っぽいヘドラ。これがカタログカラーってやつですね。まあ、ここに写ってるんで、とりあえず作ったんですよね、当時。これは存在するカラーなんです。当時物として。なので、よくカタログカラーオマージュみたいな感じで、平成になってから M15 さんがカタログカラーを販売したりとかしていて、まあ、有名なのがカタログカラーとハワイカラーと一般的なスタンダードカラーって呼んだらいいのかなの3色です。で、カタログカラーなんですけど、割とその黒っていう風に僕はよく言うんですが、まあ、実際はですね、肌色成形に茶系のね、まあ、黒っぽい茶系の色を主に吹いたやつなんですね。実は黒じゃなくて、成形色も肌色で茶系の色を吹いてあります。それがカタログカラーってやつですね。こっからかなりマニアックな話なんですけど、まあこれ黄色、当時もの黄色成形じゃないですか。まあ間違いなく裏を見るとわかると。当時のハワイ版ヘドラもピンク成形なんです。まあところがこれはくるみのやつなんで、ちょっと違うんですけど、実際はもう中ピンクですね。それがまあ有名な一般的なやつなんですけど、実はね、黄色成形じゃなくて、肌色成形に黄色のくるみ塗装をした当時品っていうのがあるんです。足裏もね、肌色だったそうですね。その、一個だけ確認されてるんです。一個だけその当時品で肌色に黄色くるみしたやつが確認されてるんですけど、それは聞いた話だと足裏は塗られてないそうです。なんでそんなものが出たかっていうと、ちょうどこのハワイの輸出が始まったぐらいの時期だと聞いてるんですけど、その頃にね、まあ、肌色ってめっちゃ安かったらしいんですよ。その原材料が。なんで、肌色で抜いたものを黄色でくるむ、ピンクでくるむっていうことをして、原価を抑えてやってたそうです。なんで、肌色成形の黄色くるみは見つかってるんですけど、肌色成形のピンクくるみはまだ見つかってないんですよね。でも当時そういうものを作っていたっていうふうに現ブルマーク社長さんは言っているんで、きっとあるはずなんです。ただまだ見つかってないです。なんでさっきこれはこれでラッキーだなって言ったのはそういうことで、まあその肌色にピンクでくるんだ色をこれオマージュしてるんだなっていう。さすがガチャガチャ王国さん。マニアックな仕様でありがとうございます。M15 さんが出されているこの黄色のヘドラの復刻のやつって、まあ肌色のくるみなんですよ。足裏が肌色残しで黄色のくるみを出してるんですけど、それがね、おそらくオマージュなんですね。その現存一体だけ確認されてるやつの。もう一つは、まあやっぱりその当時物と見分けがつくようにっていう意味合いもあると思うんですよ。足裏の肌色残しておけば、これはあれだ、M1 さんのやつだねみたいな感じですぐわかるじゃないですか。そういう意味合いもあると思うんですけど、現存確認されてるのが1体ですからね。本物にいつかね、お目にかかってみたいんですけど、こちらもまともには見たことないんで、ぜひ見てみたいです。現在なんですけど、発売されているヘドラって、
これね、ちょっとパッと見ね、僕引っかかってるんだけど、まあ説明しますね。こちらがですね、当時品っていうのは生産型と言いまして、金型をまず最初に作るじゃないですか。で、その後に、当時何万個とかこれ抜くわけですよね。で、金型が壊れたら大変じゃないですか。っていうのも、これをちょっと原型としましょう。原型から作った金型からソフビを抜いて、そのソフビから金型をいっぱい作るんですね。それが生産型っていうんですけど、で、原型から作った金型のことを元型っていうんですね。で、元型の方は一回りぐらい大きいんですね。どんどん複製するごとに一回りぐらいちっちゃくなってくるんで、生産型っていうのは一回りちっちゃいんですよね。で、当時の生産型っていうのは見つかっていなくて、元型は見つかってるんですよ、現在。なんで、現在出ている復刻版っていうのは、元型の復刻なんで、それこそ当時出ていなかった元型で出しているんで、幻の金型ですよね、言ってみれば。元型からの復刻なので、一回り大きいはずなんですけど、俺ちょっとこれ、あれっていう、最近の知らないかったんだけど、これ、大きさ一緒ですよ、多分。これ多分ね、大きさ一緒なんですよね。おかしいな。これ、ちょっと僕、最近フェドラの復刻買ってなかったんで、前の復刻はね、大きいんですよ。間違いなく。これもしかしたら金型作ったのかな？下がもうバッチリ合ってますよね。そうなると一回り縮むんで。まさかもしくは当時の生産型が見つかったんですかね。大きさ一緒ですよね。ちょっと測ってみましょうか。21.5、あれ ?21、あれでかいな。あれあれ 0.5 センチぐらいでかいな。あれちょっと見た目は一緒だよな。見た目は一緒だよな。お騒がせしました。元型生産ですね。やっぱり。はい。でかいです。お騒がせしました。元型でした。現在生産されているフェドラの装備は元型から作られているんですが、これも当時物です。当時の金型を発見して、そこから抜いているんで。で、当時はこの元型から抜かれた装備は多分発売されてないです。なんで今の当時物持っていても、こちらの現行で出されてるやつも、金型が違うやつの当時物で抜かれてるんで、ぜひ一体なんかお気に入りの色を見つけて、当時物持ってても、ぜひぜひちょっと一体手に取ってみてほしいなと思います。ネットでヘドラのソフビの当時物が欲しいっていう探している方、非常にですね、難しいです。さっき言ったように、大きさ、例えば大きさをじゃあ測ってもらって教えてくださいって言っても、測り方によって大きさって変わっちゃうし、なんとなくで測られてそれを伝えられてもわからないし、じゃあ色はって言ったら、当時物のヘドラは銀目なんですけど、再生産されてるものっていうのは金目なんですね。で、足裏がこうやって黄色で銀目だとしても M1 さんのやつはその肌色成形に黄色くるみなんで、足裏見たらわかるみたいなところもあるんですが、正直もう全くわかんない当時物かどうかって人はちょっとネットで買うのはおすすめしないですね。ここ塗っちゃえばわかんないし、メモ塗っちゃえばわかんないんで、やっぱ信頼を受けるショップさんでお話を聞いて買うっていうのが僕はおすすめです。やっぱ疑心暗鬼になって持ってるのって辛いと思うんですね。わからなくて。でも信頼を受けるショップさんで、ここにすれば安心して持てるじゃないですか。わかんなくても。ちょっとネットでこの辺のヴィンテージ買うのは僕はおすすめはしないですけど、チャレンジしたい方は、ちょっと今日の動画を見てチャレンジしてみてください。あんまりおすすめはしませんけど。最後にですね、このブルマークタイプのヘドラ、いろいろあります。現行のやつで、当時出ていなかったこのミドルサイズですね。可愛くないですか？ミドルサイズ。これは新規造機ですね。あと、これは結構前のやつ。食玩でいいのかな？岩倉さんから出てた。このスタンダードをすごいちっちゃくして、このちっちゃいやつ。で、先ほど、ちょっとそのミニですね。これは当時ものです。これはちょっと画面に映すの大変ですね。デラックスヘドラ。はい。こんにちはみたいな。ちょっと
ちょっとしたお子さんぐらいの大きさがあるんですが、これ狂ってますよね。はい。これも M13。まあいろんな色が出てます。でかくて結構お安い値段で M13 なんで出されてるんで、はい。販売があった時は、ぜひご購入することをお勧めします。すごいです、この満足度。で、同じ M13 で、ヘドラなんですけど、これですね。ファイナル版のヘドラ。これもちょっとブルマークタイプの造形ですごく良いなと思います。ちょっとハワイカラーですね。こんな感じ。はい。だけどまあ長々とお送りしましたが、ブルマークのヘドラ、今ちょっと高騰しちゃってて、この当時物結構な金額しちゃうんで、この辺のね、これも当時物なんで、金型が違う当時物なんで、こちらの復刻版でしたら、1万円でお釣りが来るぐらいで買えるんで、まずはこちらからこう手元に置いてね、こうヘドラを可愛がりながら、お安く可愛がりながら、まあおもちゃに1万円ってね、安くはないんですが、まあこちらに比べると安いので、のんびりと自分好みの当時品が出てくるのを待つみたいなのもいいと思うんです。というわけで、ぜひぜひブルマークヘドラライフ楽しんでいきましょう。というわけで次の動画でお会いしましょう。